私たちが戦っている敵は一体何でしょうか。よくマスコミなどが言葉に挙げられますが、彼らはただの道具に過ぎません。我々が選挙でも選んでいない勝手に世界のリーダーになった人たちがスイスのダボスに集まって、これからの世界の後の世界をどういうふうに持っていくかを解説しています。先ほど、松田先生、そして、椎名先生がお話しされて、私も胸がスカッとしました。皆さんいかがでしょうか。私は、沖縄が中国に狙われているという状況がありまして、小さい頃から父に安全保障のこととか、あるいは日本人として生まれてきて本当に幸せなんだよっていうことを聞いて育ちました。そんな中でメディアが私のお家の中で習っていることと全く真逆のことをずっと言い続けている。そして尖閣諸島など連日のように中国の公船がやってきて我々の島を取ろうとしている。あるいは自衛隊の飛行機が、航空自衛隊がスクランブルをかけて追っ払っているというのに、そのような危機的な状況を我々はほとんど耳にすることはありません。なぜでしょうか。私たちの日本国の今の政権は保守政党である自民党のはずです。どうしてこの状況が我々に聞こえてこないんでしょうか。どうしてこの日本を守ろうという動きが全くないのでしょうか。その理由というのが先ほど先生方がお話しされたような状況であるからです。私ははっきり申し上げて政治家は嫌いでした。なぜならマイクを持つとき話を聞いている有権者のことを思って話をしてくれないからです。自分のバックにいる人たち、資金を提供する人たち、あるいはマスコミの顔色を伺って、あれ言っちゃいけない、これ言っちゃいけない、じゃあ何が言えるんですかと、こういうことでずっと選挙戦が繰り広げられてきました。だから日本は全く良くならない、どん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 悪くなるだけ、そして我々の生活が、あるいは健康問題までワクチンという実態が出るまでの状況になってしまったんです。今回松田先生をはじめとする参政党の方々が旗を挙げたのは、そういった現状に我々国民が目覚めて、そういった我々の声を反映してくれる人が必要だ、そういう社会現象が起きていることにあります。ですから松田先生が現職の政治家みんなやめなさいと、これを聞いて私はもう大拍手をしたいと思いました我々のために本当のことを言ってくれる政治家、本当のことを訴えてくれる、本当の情報を伝えてくれる代表、それが今の日本国には必要です。我々はあまりにも騙され続けてきました。マスコミは連日のように我々を情報で騙すだけではなくて、いろんな心理戦を持って私たちの目隠しをしています。私は今洗脳のことについて興味があって、プロパガンダについていろいろ学んでいますが、本当に恐ろしいです。皆さんが手に持っている携帯、あるいは毎日目にするテレビや広告、これは単に何かを映し出しているわけではありません。企業もそうですけれども、我々に商品を買わせようとするために一生懸命いろんな我々の心理のメカニズムを研究して訴えてきています。そういったことで我々は商品を買っている、買ってるのではなくて買わされているんです。ということは商品でこういうわけですから、政治やいろいろなニュース、それに我々の心理操作が行われていないはずがありません。私たちはそれに気づかなければなりません。そしてそのことを政治という場で我々に気づかせてくれているのが参政党の先生方です。本当に今世の中は
でも笑顔で楽しく我々に本当のことを訴えて、いつも争いではなくて日本の和の精神を持って相手を人格攻撃することなく日本を良くしていこう、そういう方法論で戦ってくださっています。実はそのような活動も本当に大変なことだと伺いました。私は、武田邦彦先生や、あるいは松田先生にインタビューをさせていただきましたが、なんと新しい政党を立ち上げて世に訴え出ようならもう仕事にもろに影響が出ているそうです。テレビもそうだそうです。武田先生はよく民放にも出られていましたが、立候補表明したらもうすぐにテレビには出られないようになったそうです。あるいはいろんな会社の理事をされていても理事からも外されてしまったそうです。こんな大きな日本の闇と戦うために、日本の我々のために立ち上がっている人が、立ち上がろうならすぐに後ろから撃たれるのが今の日本です。それをやはり後ろで我々が支えなければならないと思います。そしてこの日本を今立ち直らそうとすれば、同じような敵と戦っている各国の愛国者と我々は結びつかなければならないと思います。私たちが戦っている敵は一体何でしょうか。よくマスコミなどがやり玉に挙げられますが、彼らはただの道具に過ぎません。先日行われた我々が選挙でも選んでいない勝手に世界のリーダーとなった人たちがスイスのダボスに集まって、これからのコロナの後の世界をどういうふうに持っていくかを会議しています。私たちは彼らを選んだつもりはありません。事実として選んでもいません。でもこういった人たちがその会議で決まったことが我々の政府を通して日本国民の生活の隅々まで支配するようになっています。皆さんが着ているマスクもその一つです。一体我々はいつまでこういった人たちに振り回されるんでしょうか。そのことに気づいた各国の人たちが今立ち上がっています。ですからこの大きな参政党の日本での動きは必ずやどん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 大きくなって世界全体をひっくり返す大きな力となると私は思っています。あまり長くなってしまってはいけないので最後に一つだけ、千葉の皆様にお伝えしたいことがありまして、それで、応援の挨拶を締めくくらせていただきたいと思います。今日6月13日は何の日か皆様ご存知でしょうか。今日は実は沖縄戦で戦われて、海軍の司令官としていらっしゃった太田実中将が自決された日です。皆さん聞いたことありますでしょうか。沖縄では地上戦がありました。そのことを私たちは学校で正しく学ぶ機会はありません。でも千葉県からも全国あちこちから沖縄を守るために兵隊さんが集まって戦ってくださいました。その軍隊を指揮したのが太田実中将。太田実中将は自決する前にある打電文を送っています。その打電文は沖縄県民各戦いに、こういう言葉で今我々に伝わっておりますが、つまり私よりも本当に若い学生の子たちも一生懸命もう 軍人と一緒になって戦うんだと、そういう思いで一生懸命お国のために尽くしたんだと、だから戦争が終わったらぜひ沖縄県民のことをよろしくお願いしますと、そういう優しいお気持ちでこの打電文を送ってくださったおかげで、戦後私のおばあちゃんの世代から生活が大変だったけれども、いろんな国からの援助もあって生き残れてこれた、そのおかげで私の世代がいます。その打電文を残した太田中将は実は千葉県のご出身なんです。なので千葉県の皆さんは太田中将のことを誇りに思っていると今日慰霊祭検証祭でおっしゃっていましたが、この日勝手に沖
縄県民を代表して千葉県の皆様に感謝申し上げたいと思います。県庁祭は6月13日毎年行われていますので、ぜひ長浜町に皆さんも足を運んでいただきたいと思います。そして戦争は終わりましたが、戦いは終わっておりません。我々は引き続き自分の愛する国、家族を守るために目覚めた人たちが戦わなければなりません。その中心になっている参政党、皆さん共に応援してまいりましょう。本日はありがとうございました。